ました。今のあなたを殺す勢いで僕と戦う、余計に苦しむだけなのに、もう何もかもやめて。今のあなたはこの世に必要ないから、僕が来たんだよ。さあ欲感が減って、どうしてあなたは今こんなに苦しいんだろうね。今まで何のために生きてきたんだろうか。あなたが生まれて今を生きてる、この意味は自分のことで精一杯だろうけど、その体人にだけのものじゃないんだって。今のあなたが死ぬこと、それはみんなにとって素敵なことなのに、なぜ助けようとするの。まるで僕たちが悪者みたいじゃないか。生まれ変わる時が来たんだ、外側はそのままでさ、新しい自分がワクワクするんだろう。あらこの声は届かないのか。残念。